吐く。はい、どうぞ。いいね。よかったね。尻尾で遊んでる。こうやって。吐く。あれこうやね。返事してる。吐く。吐く。かわいい。えらいね、返事して。返事するね。はく。はくちゃん。ね。私は返事してくれないのね。男の人の声の方がしてくれるんだよ。吐く。ほら。本当だ。ね。ゴロゴロ言ってるってね。はくちゃん。返事するね。あなたはこれじゃ返事しないね。そうなんよ。男の声に返事するの。あ、返事した。返事した。吐く。あ、返事しない。あんまりしつこい。もうしつこくて嫌だよね。嫌なんですよね。なんちゃんベラさん命やね。おしっぽプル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 。あちゃんね。出たい出たい。しっか。はい。はい、どうぞ。いいね。よかったね。白馬どうする？一緒にベラさん行きたい？お、よいしょ。連れてあげようかね。連れてあげようかね。ちょっときついかね、まだね。よし、おいで。行こう、一緒に。一緒に行こう。はい。はくちゃん来た？はくちゃん自力で階段上がってきたの？ついてきたの。偉いね、はくちゃん。おいで。よ。こら。しょ。やっぱりはくちゃんも出たいんだね。いっぱい日に当たってね、はくちゃん。はくちゃん日光浴ね。いっぱいお日様に当たってね。早く治そうね。目が開かないけど気持ちよさそうだね。尻尾で遊んでる。元気になったね、本当に。よかったよかった。
かしたの、あくちゃん。お兄ちゃんに甘えたいの？お兄ちゃん眠いみたいよ。ね、お兄ちゃんまだ眠いんだね。あくちゃん遊んでほしいみたいだね。そこで待ってる？